私の名はエイジャ。対青函部隊に所属する兵士だ。一月前、ある惑星で資源探査の研究開発チームが連絡を絶った。その後の調べで、事件は惑星の先住民による襲撃と判明。我々軍部の出動となった。私たちに政治的な背景は一切知らされることがない。兵士に必要なものは、正確な情報と、優れた指揮官と、信頼できる仲間と、そして銃だ。惑星到着後、問題の探査船を回収。船のクルーは無事だったが、地上に降りた調査チームについては、原住民と遭遇したと思われる彼らから甲高い悲鳴とともに来るなという連絡を受信。それを最後に、彼らの生命維持装置の心拍モニターは次々と停止していった。やがて我々の報復攻撃が始まった。戦闘開始からたった7日で、敵は人口の半分を失った。我々の圧勝だ。だがそれは、戦争と呼ぶにはあまりにも不自然な状況だった。なぜなら敵は無抵抗だったからだ。街にミサイルの雨が降ろうとも、彼らは一発の弾丸すら撃ち返そうとしなかった。彼らが降伏すれば、この戦闘は終わる。この不気味とも思える状況を前にして、我々は皆同じ思いに囚われつつあった。この星には草食動物しか存在しない。自分たちよりも強い者によって、命の危険にさらされることはない。だとすると、食べるために争う必要もなく進化してきた生き物たちは、今までに戦争というものを経験したことがあるのだろうか。答えはノーだ。無抵抗のまま降伏もできず、ただ滅びを待つ敵の状況も、こう考えれば辻褄は合う。やがて、この奇妙な戦闘状況に気づいた兵士の中から、無力な異星人に同情する者たちが現れた。第三小隊が反乱？本当ですか？彼らが裏切るなんて、そんなこと。私は反乱の鎮圧を命ぜられた。こちらワイルドキャット。ターゲットより攻撃を受けた。ミサイル2機接近中。距離800。ロックオンされた。
中全弾発射したなんて正気じゃないわ。まだ無傷の建物が残っていたんだわ。建物全体が強力な照明で照らし出されている。生命反応はない。電力を使っている模様。地熱利用で半永久的な動力と思われる。人類に近い文明があるかもしれない。金属反応もある。この建物は異星人のものじゃない。地球からの移民の施設だわ。私たちは人類が作った施設を攻撃していた。その痕跡を抹消するため。